もう間もなくキックオフの時刻を迎えます。今日もスタジアムには注目の一戦を見届けるため大勢のサポーターが続々と詰めかけました。実況は私西岡明彦、解説には福西崇史さんをお迎えしています。生放送でお送りする明治安田生命 J1 リーグの一戦、鹿島アントラーズが清水エスパルスと戦います。それぞれ得意とするスタイルはあるでしょうが、いかにその形に持ち込むかが鍵でしょうか。序盤の展開に注目していきましょう。彼らはピッチ全体でプレッシャーをかけて相手にボールをコントロールさせないチームですね。今日のラインナップを見てどうでしょうか。そうですね、今日もいつも通りプレス主体のサッカーをすると思います。自由なプレーをさせないことにより相手の隙を突く機会も増えますからね。こちらがアウェーチームの先発メンバーです。攻撃的な 3-4-3 ですね。個々の選手の能力が重要です。鹿島アントラーズは数々のタイトルを獲得しています。人は入れ替わっても代々勝負強いクラブですね。勝負に対する執念を感じます。前半のキックオフ、まずはアントラーズボールです。レオシルバ、鹿島の攻撃です。ボールロスト、エウシーニョ、どうやらサイドをつけそうです。ファーポストにクロスが入る、クリアしました。コーナーキックです。このゲームのビジターですが、今シーズンアウェーゲームでは勝ちを拾えず、かなり苦しんでいます。はい、まだ1勝とアウェー戦6試合での勝率は芳しくありません。何か流れを変えるきっかけが欲しいですね。シュートが外れた。チャンスを逃しました。クロスに合わせるまではいい流れです。あとはフィニッシュだけですね。何かしてきそうですが、いいタックルだ。ボールをキープしました。いいスペースにロブを出しました。エウシーニョ、打った。見事なセーブ。ここはしのぎました。白崎亮平、鹿島アントラーズのうまいパス回し、チャンスをうかがいます。狙える位置です。キーパーが勇敢に飛び出しました。きっちりとボールを確保。味方を走らせます。ちょっと長すぎたか。シュートを狙う。来た来た来た、決まった。先制点ゲット。映像が来ました。このスルーパスが通ってチャンスになります。素晴らしい抜け出しからしっかりと決めました。この選手は常にディフェンスの裏を狙っていますね。
土井翔真。素晴らしい読みでインターセプトしました。視野が広い。マークにつけていませんね。最高のボールが出た。ゴールです。これで2点リードするゴールが決まりました。かなりきつい状況になりましたが、まだ追いつくのは不可能じゃありませんよ。リプレイが出ます。ここでディフェンダーを突破して得点機を作り出しました。見事な得点です。守備の裏をつきました。一瞬の隙を見逃しませんでした。素晴らしいフィニッシュですね。レオシルバ、インターセプトされました。中盤でボールをカットしました。今のところポゼッションながら効果的に攻められていないことが問題です。もっとピッチを広く使って相手を揺さぶっていかないと同点へのチャンスは作り出せないでしょう。ゴールを狙う。キャッチできません。ボールがこぼれた。エウシーニョ、うまくボールを奪った。パスが通ります。この人を自由にさせてしまっているのが今日の試合のポイントとも言えるでしょう。入るか。絶好のチャンスを決めきれません。福西さん、今のが入っていれば1点差でしたね。はい、そうなっていれば追い上げていくモチベーションも上がったんでしょうね。もう無駄にしてはいけません。スペースに見事なロブパス。綺麗なタックルです。前に運んでいます。さあどうする。レフリーの笛が鳴って前半終了。スコアは2対0。ゲームはハーフタイムに移ります。試合は前半も終えました。ハーフタイムを挟んで後半に向け何か動きがあるのか注目しましょう。後半戦キックオフです。エウシーニョ、中の選手にクロスを入れた。クリアして危機を出しました。この選手はあまり良くないようです。中心的な選手ですのでチームを引っ張らないといけません。どうも攻撃の意識が低いですね。いろいろな理由があるんでしょうが、まずはボールを持って動けるスペースを作ること、その次に焦った判断をしないことでしょうか。このままでは追いつけません。これは入らない。決まると思いましたが運がなかったですね。中に入れた。キーパーがコーナーをパンチング。よく見えています。ここはクリアされました。さあカード、
ボールを近くの味方へ。真ん中にクロスを上げた。クリアが足りないか。いいボールが出ます。スロー回となります。監督の指示を受けてピッチに交代選手が投入されます。さあフレッシュな選手が入ります。見事なタックルです。ありそうだ。入ったかと思いましたがディフェンスがブロック。カウンターのチャンスです。これは見事に奪いました。ボールの激しい奪い合いです。このパスは読んでいました。走り込んだ味方に合わせました。裏へ通る。中には入れさせない。いいクロスが中に入った。相手ボールになります。サイドが空いています。何かしてきそうですが、ここはシュート。コンスンテのセーブ。まだインプレーです。うまく読んでいましたね。シュートを打った。キーパーがっちりとキャッチ。慌てず慎重にプレーしたい。狙える位置です。来たか。守りきれるか。マークを外せるか。ゴールゴール。フィニッシュは目の覚めるようなボレーで決めてきました。なんというテクニック。リプレイが出ます。まずはこのクロスから中野選手へボールが渡ります。そして受け取ったボールをそのままフィニッシュ。ディフェンス側はマークが外れていたようですね。試合も終盤に差し掛かっています。逆転は厳しいかもしれません。選手2名ピッチに向かいます。パスの名手と言われるだけのことはありますね。
しっかりボールをキープしています。試合終了です。アウェーチームがこのリーグ戦で勝利を収めました。チームは相手を終始圧倒していましたね。監督のプラン通りに試合を進められたことがスコアにも表れています。選手たちにとっても自分たちのやってきたことが正しかったと再確認する結果になったんじゃないでしょうか。この調子なら次節も好成績を望めそうです。